問題。人間の脳神経の仕組みをモデルにしてコンピュータープログラムで模したものを表す用語はどれか。選択肢はこちら。正解は「う」のニューラルネットワークです。ニューラルネットワークは人間や動物の脳神経の仕組みをコンピューター上で模した数学モデルです。 AI のディープラーニングでも使われていて、情報を伝達するニューロンを数値的に再現しています。他の選択肢は「あ」のソーシャルネットワークは SNS など人同士のつながり、「い」のデジタルトランスフォーメーションは新技術で生活やビジネスを革新すること、「え」のブレインストーミングは自由にアイデアを出す会議手法です。このチャンネルでは IT に関する情報を発信しております。ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。